はい、見えるかな、俺の画面では見えないんだけど、はい、今日はね15時30分過ぎに来ました。まあ、3、4時間遊べればなと思って来ております。今日もこちらですね、楽しんでいきます。令和3年になってね、負けてばっかりなんで、気分がいい時に動画を撮影しようと思いました。ね、ずっと1番から2番負けて話ですね。まあ、以前負けたときはないですね。マイジャグ5の隣の EX ガイドコースに行こうと思います。どうかな、今日はコーヒー持ってね。じゃあここからちょっとうるさくなります。時間ないんでね、3時間ぐらいしかないので1万5000円が上限でいきたいと思います。まず1000円で5000円いって1枚売れていく感じかな。さあ1回転目だけ、はい、じゃあどうぞ。つなぎます。すいません、ここ28、24、で4枚入れましたので、ちょうど残り2枚だったんで狙ったら入りました。もう9000円なので6000円ですね。まだピンクがね、もう1000回転以上来てないので、この後ね、レンターしてくれればいいんですけど、今日はまたちょっと右側が1回転で入ったので、もしかしたらですね、1回転で入る日をね、撮影したいんですけどっていう感じで、まあこれでね、大体ライフできなかったに近づいたので、楽しんでいこうと思います。はい、確定しました。まあ、ジャグラーも光ってないし、ここも光ってないんですけど、一応確定しましたね。すいません、もうすでに1万1000円、回転も悪い。まあ、これがね、ビッグも確定なんですけど、まだ、バーの方が、全然来ておりませんが、はい、光りました。以上ね、第2停止ボタンで確定音がなりましたので、ビッグで確定だと思います。ありがとうございます。2回のあたりで1万5000円すべて使い切ったので来ました。なんていうこっちゃ、全然遊べなかった。あと1万円まで予算増やしてですね、だいたい夕方の18時19時ぐらいまでね、使えればと思います。なんてこっちゃ。全然回転しないんでね、そこだけが心配なんですけど、ちょっと持っていきたいと思います。まあ、数字だけに比べると隣がねすごいんですけど、はい、今275、はい、よかったです。あのまま、行かずにちょうど1万5000円できましたね。よかった、マジギリギリ1枚掛けしてますので、残り2枚でギリギリ回るという段階ですね。こういった場合はね、ブドウを狙いましょう。ブドウを狙うと、もう少しぶりだ、ですね。ちょうどここまでで1400回転、バーが来てませんでしたので、次に327足すと、1730回転振りのバーという段階になります。隣がやばい、すごいですね。まあ、隣はもうずっと出てますけど、はい、また0枚です、ね、最後の1回狙おうと思ったら光ってくれました。143、あれから2000円入れておりますので、合計1万7000円か、1万7000円でございます。
かね、これを期待したんですけど、まあ、一応、少し遊べるぐらい出てくれるかなと思います。ナビはね、やばいですね。最初した時160分の1だったんですけど、121分の1と137増して、私もですね、一応超メダル、初めて超メダルです。さっきの今度250枚でこれだけ回っております。これマジですね、8000円のままなので、こちら1万7000円1枚掛けしておりました。おー、よかった。はい、再びギリギリでしたっていうか、突っ込んでますかなり、あと5000円しか残ってないので、ちょうど、2万円ですね、かかっています。ビッグで、まあ、時間もね18時になったんで、次の超メダルがなくなればね、終了したいと思いますが、はい、これで今7つ、ダブルいかないと、今日はこの6回前のところからね、スタートで、これで7回目の時間になると思います。ダブルがない日になりそうですね。はい、やっと来ました、8回目の約束です。ね、はい、この8回前までジャグレがなく、やっと来ました8回目の約束。まあでも嬉しい。おー、ありがとうございます。はい、あと25枚で終了です。いいですね。隣は結局115分の1、まあ、最高で109分の1まで、行かれたみたいなんですけど、ずっと止まらないね。はい、340、この前にですね276で、ビッグが当たったんですけど、まあ300まで回るとは思ってなくて、まあ、ビッグがねやっとジャグレンが当たった後はよく回ってくれたのかなと思います。今日はねここで、プレイしたいと思います。今日も2万円負けとなります。ご視聴ありがとうございました。